皆さんお世話になっております。イームです。よろしくお願いします。今日もシンガポールいますいや、お前はいつまでシンガポールにいるのかとね、前回もう明日帰るって言ってたじゃんっていうことなんですけども、今日ね帰るんだけど、昼間ですね時間がありましたので、シンガポールで、ちょっと治安が悪い街っていうことでね、いろいろ調べてたんですよ。もっとねえのかって、このめちゃくちゃ治安がいいとされるシンガポールで治安が悪い街ないのかなと思って調べてたら、1個ねちょっと不思議な街を発見したのでやってきました。僕が今いるところがイーシュンっていうエリアになっております。治安が良くない街っていうことで調べてたら、この、イーシュンっていう街が出てきたんですよ。で、なんか見て何があるかっていうと、殺人だったり、自殺だったりで、それ以外のですね、誘拐とかそういうのもなんか起こる、なんかそういうのがえらい起こる不思議な街っていうことで書かれてたんですよね。シンガポールって基本的にめちゃくちゃ治安いいんですけど、現地の人たちの間では何か悪いことがシンガポールで起こったってなったら、もしかしてイーシュンなのみたいな、そういうですね、ちょっとなんていうのかな、不思議な街っていうことで、紹介されてたりするんですよね。で、調べてた時に出てきたこの人も調べてるみたい、日本の人なんですけど、シンガポールはね日本以上に安全な国。しかし強いて言うなら、どこが最も治安の悪い場所なのかと聞かれると、以前はゲイランがリトルインディア、昨日言った僕がゲイラン地区ですね、はいで答えてたんだけど、今ならイーシュンと答えるぐらい、この狭いシンガポールにおいて超変な事件が絶えないホットなプレイスだって言われていてですね、いや、そんな言われたら気になるじゃないですか。でやってきました。別に何もないんだよね、ないと思うんだけど、ちょっと今日はこう散歩しながら、不思議なことが起きるエリアということで、何かないかなということでちょっとお散歩しながらですね、街ぶらして飯食ったりしようかなと思っております。で、ちょっとその前に何がここで起きたかって例があったんで、見ていきますね。まずは、子供探しの男イーシュンでマレー系のムスリムの家庭のユニットをノックしてね、子供がいますかと。で、子供くださいおじさんっていうのがいたらしくて、で、住人の女性が挨拶を返したりしたら、男はですね、急に家に赤ん坊がいるかと女性に尋ねたりとかしてね、子供をくださいというおじさんが、現れたという不思議な事件っていうか、これ何これで、その次にですね、猫殺しですね。はい、猫ちゃんが、殺されてるんだけど、その数がすごいね、47件とここであったと。で、そういうなんか猫をね投げたりとかしてるんだって。最低やな。マンションから猫投げたりしてるんで、そういう事件があったと。あとは人髪美容師女いや、ちょっと情報量多いな。タクシードライバーに、人噛みついた女がいるってその次に血みどろモール死亡男性このタイトルで、このタイトルの付け方何なの。血みどろで、モールで死亡していたりとか、コカイン密輸男がいたり、麻薬の組織があったりとか、妻殺しの男をダムに浮かぶ女性したりとかね、そういうなんかこう、あとは痴漢ね、痴漢したりとか、女性に対してなんかその痴漢行為を働く、要は変人の街ってこと、ここ地元とかにもいるじゃないですか、変なおじさんみたいなさ、いつもなんかあそこでなんかやってるよね、近寄ったらまずいよねみたいな。福岡の天神でいつもなんかこう踊ってる女性いるよねみたいないや、昔からいるよねみたいなさ、そういうののなんかこうかき集めみたいな街、はい、それがイーシュンということでですね、はい、では長くなっちゃいましたけど、ここを歩いていきたいと思います。今日の天気はちょっと若干曇ってますので、なんかこう蒸し暑い感じになっていて、今僕はここイーシュン駅から降りてすぐですね。で、あっち団地とかあるね。やっぱね、そういうこうそういうエリアっていうのは団地系がやっぱり多かったりするので、どうしてもね団地系はね自殺とかもあったりするからね、仕方がないんですけども、はい、歩いて行ってみましょう。これが今電車乗ってきたやつですね。もう中心部から乗り継ぎで来ました、日本で。とはいえですね、僕シンガポール滞在中ですね、昨日もゲイラン行ってリトルインディアに滞在ずっとしてたんですけど、もうねめちゃくちゃ治安いいからね、なんか他の国に比べたらもうやっぱ最高よシンガポール。
そんなねスリとかはあるかもしれないけど、ああいうリトルインディアとかだと、でも言うてマジでもう全然もう日本の方が危ないんじゃねえのって感じ。でこっちですね。だからもうここは治安が悪いっていうか、なんか不思議な街っていうことで認識されているようです。だから危ない、まあ危ないか。ああいうあれはマンションかなのかな、あれも団地っぽいよね。団地っぽいんだけど、こっちにはドンキとか入ってないこれ。ドンキ入ってるよ。まあ、街は結構綺麗ですね。もうなんか日本と変わんないぐらいの。では人通りはちょっと少ないのかなーって感じですけど、まあ、建物の中はね割と人いたりするんでね。あ、来ました。こちらフードコートになってるね。ちょっと僕もご飯食べようかな。こんな平日からみんな飯食ってんだよ。まあ、めちゃ食うか。こんな平日の昼間から賑わってますね。こういう中国料理的なのも多いですし、ラクサを食べたいんだけど、あれこれなんだっけ。こういうありますよね、マンションの下にこういうところがある。なんだっけな、ちょっと名前忘れたんですけど、結構シンガポールではねそういうスタイルが多いらしく、こういうマンションの下になんかフードコートがあってとか、こういうなんか美容室があってとかさ、そういうのが多いのかな。でもジュースはまあそれなりにしますね。5ドルとか、アボカド5ドル。これはセカンドハンドやってるね。中古販売ですね。家具の中古販売みたい、足部みたいな感じかな。もうちょい歩いていきましょう。ほら、こうやってこう肌をきれいにならすと、これとかほくろこれ取りますよってね。これはあれか、糸でこう毛抜きね。こう糸を使って肌の毛をねぶち抜いていくっていうこともできるよって。多分これやね、ここや美味しいって言われたラクサは。あれここじゃない、それラクサっすか。あ、ラクサね。じゃあ食べていきますかね。じゃあ飲み物を買うか。この謎ドリンク買ってみる。あ、何これ、グレードって何や。何のグレード。これ多分4ドルですよね。であとなんかこういろいろ追加すればちょっとお金かかってくるよって感じですね。あ、this One bowl only, right? あ One bowl, right? Yes, yes, And this, huh? yes. では到着しましたので、食べていきます。4ドルだから400円ぐらいですね。これが何ジュースかちょっと分かってないんですけど、サトウキビジュースだったりするから。お茶やし、苦っ。なんか想像してたのちゃうな。ほないただきます。ここのラクサはあれやね、結構ドロッとしてる感じ。うまい。今までラクサを食べてきた中で美味しくなかったラクサない。マジ汗止まんね。横のおじちゃんの様子がおかしいですけどさっきから僕のカメラを覗き込んだりしてるんですけど、平和ですね。もうなんか雨降りそうやな。はい、お便りコーナー行きましょうかね。15歳の息子が遅刻癖があって困ってます。10分早く出れば間に合うのにということで、遅刻癖ね。まあ、15歳の子供ってことは高校2年生とか1年生ぐらいか。高校1年生で遅刻癖があるってことで、まあ別に間に合わなくてもいいんじゃないですか。それで生きていけるんだったら。毎朝学校行ってるのか、まあ行ってないのか分かんないですけど、まあ、学校早く行かないと間に合わないよとかさ、言うじゃないですか。何やってんのみたいな、早く出なさいよみたいな。
まあまあでも結局これ本人がね痛い目見ないと多分治んないんで、なんかまあ究極放置でいいと思うけどね。放置して、まあ、本人が、まあ、毎回さ遅刻したら先生にめちゃくちゃ怒られるわけじゃないですか。まあ、そういうのを繰り返していって嫌気がさすってことがやっぱり本人にとって一番のなんかお薬になるのではないでしょうか。まあ10分早く出れば間に合うのにね、それでまあうまくいってるから別にそこに甘んじてるだけで、その遅刻したら損するって自分が気づいた時になんかそれを改善しようとすると思いますので、まあ、人間はやっぱ損しないと学ばないから、あえてもう放置して損させるっていうのはいいかもしれないですね。息子とか子供とはいえ、まあまあなんか自分ではないのであまり口うるさく言わなくていいと僕は思うんですよね。本人がちゃんとやるから、なんだかんだもうそれで社会不適合で生きていけなくて飯食えないってなったら別にそれでも放置でいいと思うんだよね。結局そのケツは自分で拭いて、そこからこう本人が改善していくっていう形になっていくと思いますので、どんどん遅刻させるっていうところでいいんではないでしょうか。イムチャンネルということでごちそうさまでした。いやマジ美味しかったな、ラクサめっちゃ美味しかったからびっくりした。海鮮系のラクサでしたね。天気悪くなってきたけどもうちょっと散策続けましょう。やっぱ中国の人たちがすごい多い気がします。団地やね。でもこの団地自体はめっちゃいい感じですね。なんか楽しいな、こういう下にやっぱお店がいっぱい入ってて、雨降ってきた。何これ、カードゲームだって。すごっ。ダメだ、雨と風がほらちょっと嵐が来そうですね。記事で読んだんだけどマジ笑ったのが、ここの地区でコンドミニアムに牛を持ち込んだやつがいるみたいな書いてあってやばっ、マジクレイジーすぎだろと思って。コンドミニアムっていうのはそういうああいうこうマンションね、マンションの中に牛を持ち込むってマジ気合入ってるなってちょっと思いましたね。そうね、もうずっとこんな感じでですね、いろんなこういうコンドミニアムみたいなのがあって、こういう広場があるっていうのがほとんどほぼどこ行ってもそんな感じよね。やべ、めっちゃ降ってきたよ。ちょっと待ってマジ僕はここで何をやってるんだ。屋根のあるとこ行くしかないな。こんな感じね、結構ローカル団地だよね。ダメだ、雨が広すぎてちょっとここの敷地から出れません。まあまあでも全然治安はいいですよ。全然悪くないんだけど、ただ不思議な街として言われてるっていうだけで、結構賑わってるしね。そういうさっきの屋台街とかも、しかもなんか結構ねいいお店があるっぽくて、グルメもなんか充実してたんで、ちょっともうちょい掘りたいなっていう思いましたね。変人っていうのはどこでもいますからね。まあ治安悪いって言ってもさ、いろんな国治安悪いとこありますけど、もうどこの国でもねやばいやつはいますから。やばいやつはやばいし、いい人はいいんですよ。スラムだとか言って言ってもさ、全然その危ない目に遭う時は遭うし、そうじゃない時も危ない目には遭うし、うちの地元の方がもっと危ないいや雷まで鳴ってきたんやけど、マジどうすっとダメですね、これは。もうダメだ今日の撮影はちょっとできませんね。これ雲あるんや。突然なんか近未来感すごいね。建物の中練り歩くしかないですね。これは駅の方に続くのかな。急になんかデパート入ってきた。だからノースポイントっていうね、建物がさっきどんどんドンキが入ってたあの辺ちょっと見てみましょうかね。と思ったらユニクロも入ってるし、すごっ。てかもうここがサウスなんとか。ユニクロこっちでした。ちゃんとユニクロですね。まあでも価格帯はまあどんな感じかな。これ59ドルだから6000円ぐらい。これで4000円とか。これはまあ2000円普通か。割とこういうパンツはまあ5000円か。ちょっと高いかな。
気持ち高いかなぐらいの感じですね。この辺はユニセックスで使いますよと。この展示してやるのはなんかやっぱちょっと違うもんね。ぴったりサイズの感じで UT は2000円。これトイストーリー可愛くない？これまあちょっと生地があれか。でもなんか可愛いんやけど、この辺も可愛いな。マジやばいなめっちゃ可愛いし、カジゴン何これ、チョコバッキーってなんだ。でもここでもなんか日本のものてかシャトレーゼじゃん。マジですごいね。あら、すき家まであるじゃないですか。ちょっとメニュー見てみるか。ちょっと食べれないけど。でもね、僕一回調べたんですよ。こっち限定のね、こっちのね、なんかない、何これ、明太マヨ。こっちの限定メニューないのかなって僕一回調べたんですけど、なんかなさそうだったんだよね。まあこの辺はでもどこでもあるからね、中国とかも。珍しいのなかったから今回そのショート動画やめようかなって思ってたんですよ。これは6ドル7ドル、まあでも700円ぐらいか。普通やな。このチー牛は明太マヨチーズビーフ焼肉10ドル。でも1000円するね。いやマジイーシュンの人たち全員ここにいるんじゃないのかっていうくらい急に人口密度高いんだけど、この建物の中にはマクドナルドもあるし、モスもあるし、なんかそのスタバとかもあったんですよ。だから結構ここで完結するようなね、ショッピングモールになってます。待って、マックのアイスコーヒー1ドルなんだけど、ありがたすぎる。こんな安いの？なんかすごいな。フラッペになった瞬間5ドルだって。てかチョコもあるよ。これ絶対これだわ。貧乏マックなめんじゃねえよって。実はね、僕マクドナルドでバイトしたことあるんですよ。学生の時に、高校の時にちょっと離れた学校に行ってたんですけど、そこから地元に帰ってきて夜マクドナルドで働くってことをやってたんで、あそこの厨房をめちゃくちゃ回してました。ということで、チョコかかってるパターンやったんですね。いただきます。サンデーのチョコかと思ったら結構パリパリしてる。固まっちゃって、これうまいっすね。これで130円だったらめちゃくちゃいいわ。ごちそう食堂だって。気になるやろがい。ちょっとこの辺の団地もぐるっと見てから帰ろうかな。なんか別にカオスとかないもんね。この鳥さんはこの前どっかで見たぞ。どこで見たっけな、あれ。ベトナムじゃなくて、ベトナムやったっけ。これまたカラフルな団地ですね。かわいいな。香港みたいな。香港にもこういうとこありますよね。カラフル団地。かわいい。すごいカラフルですね。ここら辺はほんと静かやね。白い鳩さん。静かでなんかシーンとしてます。人通りがやっぱ少ないもんね。こんな感じだったんですけども、特に、すいません、カオスとかがあまり見当たらなかったので、ちょっと取れ高的にはないのかなっていうところなんですけども、それだけですね、イーシュンはいい街やなっていうことを伝えれましたかね伝えれたらいいと思います。ちょっと雨もあってね、行動できないことが多かったので、ちょっと時間的に微妙かな。もうそろそろ戻らなきゃいけないので、シンガポールの空港行ってそのまま僕帰国するんで、その空港僕見てないのよ。なんか空港自体にもそういうなんか噴水みたいなのが施設があるらしいんだけど、僕見れてないんで、そこを最後ちょっと見てから、終わりにしましょうかね。駅あそこなんですけど、もう駅から歩いてきたらまたこのホーカーみたいなのがあってね、すぐご飯食べれる感じですね。涼しいし、もう中国系飯が多いね。麺だったり、5ドル6ドルとか6ドル前後かな。とにかくイーシュンは危険ということで書かれてましたけど、もう全然そんなことなくて、見てください、この芝生を。
めちゃくちゃいいところじゃないですか。団地もあって人も優しそうだよ。その変人みたいな人はあんまいないよ。僕が一番変人っぽいもん、カメラ持って一人喋りながら。意外と僕は思ってたよりも人が多いなと感じましたね。なんか駅降りた時からそうだったんだけど、わーってみんな降りるし、さっきのモールもうめちゃくちゃ人多かったからもう全部でも外に出た瞬間なんかシーンってしてるって感じだったんで、まあみんなモールにいるのかなっていうところで、ここに住んでる人たちも結構多い気がしましたね。別に悪い人もいなさそうやし、変な人もあまり見かけなかったんで、ちょっとそこはつまんなかったかなっていうのがあるんですけども、ちょっと質問コーナー行っときましょうかね。夫の故郷の台湾に子供を連れ移住予定ですと。一生住むとなるとネガティブになると、いろいろ不安でネガティブになりそうですということですね。夫さんの故郷が台湾なんですかってことは、台湾の人と結婚されたってことですかね。すごいですね。で移住予定ってことはまだ日本にいるのかな。一生住むとなると確かに、いや一生住むのしんどいかもな。僕も最初はいいかもしれんですけど、いろんな文化に触れて新しいなんかこう学びとかもたくさんあるけど、ただそれはお仕事の関係とかもあるのかな。難しいですね。僕は海外だろうが日本だろうが同じところに一生いるっていうのはちょっと無理なんですよ。僕はね無理なので、だからずっと地元とかで育ってる人いるじゃないですか。生まれも地元そこで、じいちゃんばあちゃんになってもそこですみたいな人たち結構いますけど、マジですげえなって思いますね。僕はちょっと厳しい、持って 1,2 年とか持って 1,2 年やな。年とともに変わっていくかもしれないんですけど、お子さんがいるということで、お子さんがいるとなかなかね、独身よりは生活する場所っていうのを変えづらいので、ある程度覚悟を決めていくことにはなるのかなと思うんですけど、そうね、だからもう頑張るしかないでしょだからそういうことよね。国際他の国の人と結婚するってことは多分そういうことだと思います。前回も質問で言ったと思うんですけど、結婚ってなると文化から違うからさ、生きてきた文化は違うし、相手のご家族もあるわけだから、そこは結構ね乗り越える壁は大きいのかなっていうところで、ただ乗り越える壁が大きい分得ることも大きいので、これは勉強だと思って、楽しんでいくしかないですよね。でも子供たち的にはいいんじゃないでしょうか。そうやって日本にずっといるよりはね、日本で永住の方が僕はちょっと無理ですね。どこにも良さ悪さあるからね。なんでご主人さんの故郷でお仕事も何かちょっと分かんないんですけども、それはちゃんと旦那さんに、伝えておいた方がいいんじゃないでしょうか。旦那さんからしたら故郷やし、それが当たり前やっていうことも私からしたら当たり前じゃないから、結構支えてくださいということでお伝えしておいた方がいいよね。人間って環境に慣れていくもんだから、割と楽しくなってそれが当たり前になっちゃったりしますよ。なんか住めば都というかね、そこの生活数年やってるとそれが当たり前になって、逆にそこから日本にじゃあまた戻りますっていう時にちょっと嫌だなって思ったりする方も多いし、この質問コーナーにも来てましたよ。ずっと海外にいたけども日本に住むことになって絶望ですみたいな、そういうパターンもあるからね。だからもう変化する時っていうのは何をするにしてもちょっと不安っていうか不安定になるからね、そこをどう楽しんでいくかしかないですよね。巡り合いでそうなってるんでしょうから、もう感謝して、楽しんでいきましょう。イムチャンネル。 Your flight is MM774. Yes, yes. Do you know which terminal? Terminal 2. Terminal 2? Yes. Yeah? Yeah. Okay. I trust you. OK, thank you. Bye bye. Yes, thank you. 来ました。チャンギ空港ね。クルックさんの送迎サービスを使わせていただいて、こちらにまでやってきましたということで、はい、チェックインの前にあれを見てないんだよ僕。ジュエルだっけ、あれちょっと探そう。これ僕見てないのよ。ジュエルをジュエル、マジここの空港すごいな。なんかこのチェッ
ちょっと近未来感すごいんやけど。待って、これ結構歩かないかなんパターン、これもしかしてターミナル2から遠いパターン。ここにもいろんなショップが入ってたりするんだ。改めてなんか最後になったけど、この空港すごいね。てか場所わかんないですけど、これ水はこれ水なし？10時から10時までしかやってません。ということで無事イム噴水見れずということで、締めさせていただきます。お疲れした。では皆さん、今回はねゆる会になっちゃいました。申し訳ないです。最後シンガポール最終日だったんで、ちょっといい春かな、行けてよかったです。あそこマジなんか独特の魅力がある街やなと思いました。ということで、今から僕はですね大阪の方に向かいますから、ここからね、大阪万博に行ってきます。はい、ちょっと大阪万博は何か僕は分かってないんですけども、はい、今からね、深夜のフライトでシンガポールから大阪の方に行きますので、ぜひですね次回は多分中国編になると思います。重慶ですね、生徒行きますので、ぜひ見てください。いや長いことねありがとうございました。シンガポール編、ぜひねシンガポール検討してらっしゃる方とか、初めての一人旅にも絶対にいいと思いますし、治安もめちゃくちゃいいし、見どころも思ってたよりも全然あったんで、行ったことないよっていう人たちはね、ぜひ来てみてください。僕がおすすめしたねディープなねなんだっけハウパービラとかもねディープ作りにはめちゃくちゃもってこいなのでおすすめやと思います。僕もシンガポールね、また来たいと思います。ぜひぜひ、はい、チェックしてみてください。でショート動画の方でもですね今回のそのクルクさんのお仕事のやつとかも載せていきますので、ぜひチェックしてみてください。じゃあチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。ということでお疲れ様でした。ナマステー。